こんにちは、新谷の正輝です。本日は奈良市押熊町にございます 2DK アパートのご紹介をさせていただきます。はい、まずこちらですね、ダイニングキッチン7畳ほど、ございますスペースとなっております。このスペースで冷蔵庫や食器棚、また、ダイニングテーブルなどを置いていただけるスペースですね。はい、キッチンの方はですね、こちらお好みのコンロを置いていただけるスペースと、調理スペース、シンクの方も広くなっておりまして、こちらシングルレバーで使いやすいキッチンとなっております。上の方とですね、下の方に収納スペースがございまして、お鍋やフライパンも十分に収納していただきます。またキッチンのそばにですね、こちら給湯器のリモコンございまして、温度変更をすぐにしていただきます。その隣には、インターホンですね、付いております。はい、次こちらのバルコニーの方ですね、こちらの方で洗濯物をですね、していただけるスペースとなっております。周りの方にはですね、磯川のスーパー、またブックオフやエディオンの、家電量販店など、周辺施設が豊富な、エリアとなっております。はい、その隣にですね、こちら和室のお部屋がございます。こちらの方ですね、冬場でしたらこたつなどを置いていただいて、くつろいでいただけるスペース、またお布団派の方でしたらこちらで寝室としてお使いいただくのもいいかと思います。はい、そういったお布団の方もですね、しっかりと収納できるような、一点分ほどの押し入れがございますので、こちらも大容量な、収納スペースとなっております。はい、ダイニングキッチンの方に戻りまして、まず廊下に行きますと、すぐ、そばに、お手洗いがございます。はい、そしてこちらの、洗面所のスペースですね、こちらの方に独立洗面台、またその奥に室内洗濯機置き場がございまして、洗濯機と洗面台の間にちょっとしたスペースがありますので、収納の棚などを置いていただきます。こちらがバスルームの方ですね。はい、玄関スペースの方ですね、こちらの方にはちょっとした収納、シューズボックスもございますので、十分に収納していただけるものですね。はい、最後にもう一部屋ですね。はい、こちらの方にはですね、テレビやエアコンも設置が可能なお部屋となっておりますので、ベッド派の方、また個別のお部屋としてもお使いいただける、6畳ほどの洋室になっております。こちらのお部屋の方にもクローゼットがついておりまして、お洋服の方もかけるようになっております。はい、まだまだご紹介させていただきたいんですが、詳しいご内容は弊社ホームページをご覧ください。奈良のおもてなし奈良心、賃貸のマスクでは皆様の部屋探しを全力でサポートさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。